はい。ひとつき満札、うつ病本音トークということでですね。まあ、コロナでいろんなことがありましたね、今年も。本当に。ね、で、まあ、もしかしたらこの動画をですね、元旦に見てる人もいるかもしれませんが、まあ、この2020年とは何だったのかと、本当に考えたときにですね、もう本当にめちゃくちゃ大変な年だったな、というふうに思います。なんかもう変化を強要されたというか、もうなんか感覚的にはもうコロナとうつにレイプされたぐらいの勢いですね、私は。本当に。でね。いや、もう本当、まあそんな中で、なんとか生き抜いてきましたけども、今日は、まあそんな一年を振り返りつつ、来年どうやって生きていこうかなという、まあこのズタボロになった私のですね、この感覚を正直に話をして、まあそれでもどっこい生きてるぜっていうことによって、皆さんに何か勇気を与えられたら、何か参考になることを与えられたらいいなと。いうふうに思っております。で、そんな重たい話に付き合っていただくのは、いつもこの人、コン一生さんということで。まあ、コンさんね、もうなんせ、死ぬ自由っていう本を、あったりですね、他にもですね、完全自殺マニュアルの話をしたりですね、まあ、ギャーの話をしたりですね、もう、その本当にもう、コンさんだったら何を喋っても大丈夫と。いうふうな、この間違ったブランディングが、行われておりまして、コンさんはね、メンヘラたちの、吐き出し場所はないんですけども、ね、今日もお話を聞いていただいて本当にありがとうございます。いやいやいや、おかげで YouTube に広告つきにくかったんですよね。そうですね。申し訳ないっていう、ね。いや、全然そうなんです。出ていただいてるだけで。いや、もう本当、今年、ショック、ことが、二つあるんです。ほう。今年でこの一年。まずですね。とにかく、この一年は、暗かった、私は。今日も読書とかって言っときながら終わったから。疲れた。みたいな感じで。で、散歩しながら、辛い。って言いながら散歩したりしたんですけど。もう、地面しか見てないじゃんみたいな。もうね、本当に。で、それで、で、何がショックだったのか。私はですね、まあ、辛いと思わないように生きようと頑張って鬱になったんですよ。どちらかというと。で、それは、生き延びるために必要なことだったんです。父親に捨てられたり、貧乏になったりしたときに、明るく笑顔でいるっていうのが、処世術だったんですよ。で、社会人になってからも、お金がない辛い状況だとしても、いや、いける大丈夫だっていう、この前向きな心、これを持つことによって、乗り越えていく、そういう感じだったんですよ。ところが、どっこい。今年は大変暗かった。けど、儲かった。だから、人生否定された気分なんですよ。明るくしなくても儲かっちゃってるじゃん。そう。って話だよね。そう。何だったんだ、じゃあ、俺のあの無理はと。そうだね。俺の40年間のあの無理は何だったんだと。もう悲しすぎる、本当に。そうね。そうね。去年までがあまりに悲しすぎるよね、そうするとね。なんか、泣きたい時も泣かずですよ。辛い時も辛いと言わずに、大丈夫。やれる。大丈夫。未来は明るいはずだと。未来明るいんだと。いや、もう明るいんだと。叫び続けて40年近く。それは生き残るためだったんですよ。そうだね。でも、やめても、大丈夫どころか、もっと大丈夫になってんじゃん、おい、みたいな。なんだよ、これ、みたいな。どういうことだよ、おい、みたいな。もう、俺のから元気か返してくれみたいな、ね。誰だよ、俺にこれ教えたやつっていう。しんどい時でもね、笑顔でいなさいみたいなこと言ったの。子供の頃に俺に植え付けたの。誰だ誰だよって言って、ね。もう泣けてきた。もうね。もう、そういう風に子供時代にこじらしたから、自己啓発とかにハマって、ね、ピンチでも大丈夫やれるとかね。目標達成できるとかっていうふうに言ってて、でもしかも中途半端にできてたからさ。でそれでさ、なんか年収1000万とか1億とか稼げてたらさ、まあ確かに、ああ、これ大事だと思っちゃってもいいと思うんですけど。まあね。
やんなくてももっと大丈夫って、お前、本当に。呪ってやりたい、本当に。じゃあ、俺何しんどいとか辛いとか、ああ、辛いわとかね、言ってても大丈夫だったのって。うん、本当に人生の折り返し地点ぐらいに来て、やっと気づいたわ。ああ。ほんまに。でも、ね、なんだろう、気がつかないままだったら死んでたね。まあ、そうでしょうね。うんうん。そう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 。だから、うつ病になることで気づかせてくれたんだよ、病気がね。いや、本当そう思います。うん。なんかよくあるパターンは、ワーカーホリックやってて働きすぎでうつになって、うん、稼ぎすぎることはダメだよと、うん。で、気づいて、その結果収入も減ったけども、仕事も量も減ったけども、うん、でも、心は健康になりましたっていう。まあ、それはハッピーエンド、しょっぱいハッピーエンドあるじゃないですか。あるある。うつ病あるあるだよ。うつ病あるあるですよね。うん、私はなんかこう、めっちゃ辛い死にたいぐらいから毎日しんどいな、うん、暗いなっていうところまでなって、うんうん、でもなんか大丈夫ってもうなんかもう、うん、もううまく言えんけどもなんもう俺騙されてた俺本当にもう何か何かに騙されてた本当に本当、ねうん、頑張れ前向きであれと、うん、何かに騙されていた俺は、うん空や商人みたいになってるよ。こっから、こっから火が出てくるよ。ろうそくなんかりみたいな。っていうのが第一のショックです。うん、2番目のショック。セカンドインパクト。もうこれね、もっとしんどいことなんですよ。うん、もうこれよりもしんどいことあるって思うでしょ、みんな。まだあるんか。まだあるんです。私は多い時、バイト、うん、業務委託、インターン、うん、社員、取締役含めて、30人ぐらいいました、うんうん、その時よりもさ、うん、で今一人でやってるんですよ私、うん、その時よりも、うん、利益が出てる。でこれはね一人でやったから、うん、いらないコストが減ったんです、うんうん、これはまだ言い訳つけるじゃないですか、うんうん、無駄なコストが減ったからだよ、うんちゃうんです。ほう。売り上げも伸びてるんです。ほう。多い時は、その、たくさん30人いた時の月商の4倍とかいってるんですよ。なぜだ？お。でさ、うん。じゃあ何だったのって。俺が仲間だと思って、うん。雇っていたり、うん仕事をお願いしていた人たち、うん、何だったのって。もう、それをさ、うん、なんか、カウンセラーの人に言ったらさ、うん、清水さんはね、うん、それはね、足かせだったんだよって、うん。もっと言うと、搾取されてたんだよって言われて、うん、まあでも、確かに、数字だけ並べるとそうなるんですよ。うんたくさん人がいた頃よりも、例えば私が今、仕事がうまくいってない、売り上げが下がってるとかっていう風になっていたらさ、ああ、やっぱ一人でやるの大変なんだなって思うけど、30人いた時よりも一人でやってる時の方が売り上げが高いってどういうことなのって。利益が高くなるならわかる。効率化されてるから。認めたくないのよ、これ。喋っててまだ。なるほど。この構造的なね、変化にね、うん、認めたくない。これは どういうことなの？これ受け入れたらいいの？いけないの？みたいなところのね、修順だね。いや、例えばこれさ、20年間ね、うん、夫婦やってましたと、うん、でも離婚しましたと、うん、それからの方が、うん、なんか年収は上がった、うん、仕事はうまくいった、うん、ハッピーになった、うん、健康にもなりました、うん、っていう風になったとするじゃないですか。でもその離婚は、うん本当はあの人と別れたくなかったのと思って離婚したわけですよ。うん。でも、明らかに別れた後の方が、人生、ハッピーすぎる。うまくいってるって言ったら、じゃあ、あんなにも愛してた20年間って何だったのみたいな。
いや、もう認めたくない。もう本当にもう。確かに。確かに。もう認めたくない、もう本当に。でもね、これなんでコンさんと話しようかって思ったかっていうと、うん、日本一より醜い親の手紙にも書いているし、うん、で、コンさんもよく言ってることなんだけども、うん、虐待されてたんだと。うん、それに気づく、あ、まあ、ギャって言っちゃって、要するにそのいじめられてたっていうことに、気づきたくない。わかります。認めたくもない。そうでしょうね。すごくわかる、俺は。そう。いまだにお父さんは俺のことを愛していて、お母さんもいい人で、今までの友達も全部いい人で、今まで雇っていた人たちも、あの一緒に働いていた仲間たちも、みんな俺のことを思っていたはずなんだと。残念ながら、たもとを分かっただけなんだ、みたいなふうに信じたい。うん。でも一人でやってる方がうまくいくって何なんだって。いやもうこれもう不思議な感覚なんです。これだったら俺不幸になってた方が良かったって思ってるんですよ。あ、仕事もうまくいかない、 YouTube もうまくいかない。ちなみにあの清水さん YouTuber 本食いじゃないですからね、うん、皆さん誤解されないようにとこ、仕事であの売り上げがねうまくいったわけですよ、うん、ね、でそれで何なんだろうなと。なんかこれだったらみんながたくさんいた時とかよりも、うん、不幸になってた方が俺はまだすっきりできると思ってる自分がいるの。ああ、仕事もこれでうまくいってなくて、うん、ダメダメだった方がすっきりできるって思ってるんだよ。でもこれもう完全にやられちゃってる人ですよね、心が。そうですよ。完全にこれ、うん、あのストックホルム症候群に近いあり方。いや本当に、うん、そのなんだろう、親にねいじめられてたけども、うん、あのそこから飛び出した、うん、そしたらもう人生すごいハッピーになっちゃった。うん、だけども、なんか、しっくりいかない。うん、なんか、あの親を、この、いいって捨てて出てきちゃったら、うん、人生うまくいかなかった。あ、やっぱり私が間違ってたんだ。うん、あの親は私のことを愛してくれたんだって思う方が、なんかしっくりくるような、この感覚。うん。うん、これはね。もう。これは。もう、やられちゃってますよ、私、完全に。やられちゃってます。やられちゃってますよね、これ。そう。そう。いや幻を愛したのね。いやもう、で、幻だと思いたくないのよ。そうなんだよね。そうなんだよね。この俺の20年間、30年間、40年間は、うん、返してくれって感じだったの。認めたら返してくれになっちゃうわけですよ。なっちゃうよ、そうだよね。うん、だから、あれは、良かったんだ、うん。意味があったんだと思いたいんだけども、うん、にしては今の方がうまくいきすぎているという現実に直面すると、まあ、こうもう不幸になった方が気が楽になるっていうこの感覚、ほんとやばいっすよ。いや恐ろしい。これはね、あの分かる人にしか分からん動画になってるかもしれんけど、うん、そうっすね。いや、なんでかっていうと、人は認めたくないから、うん、あの本当のことを実は怖いから、うんうん、認める怖いから、いやそんなことはないよと、うん、ね、私は私で今ちゃんとやってんだっていうふうに、ん思うことで自尊心を保つんだよね、うんうん、だから客観的にあの誰かしらがフラッと来て、うんうん、それおかしいじゃんってツッコミ言われても、うん、いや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 っていうふうに、ん、その時は認めたくないから、うん、大丈夫だ、幸せなんだ、ハッピーなんだ、売り上げは落ちてる、うん、友達とはなんか気まずい雰囲気とかなってたとしても、うん、いいんだ、もういいんだとなんとかそれでも俺は愛されてんだみたいなさ、うん、こう思い込みを自分でもう無理やりやろうとするわけだよね、うん、無理やり頑張ろうというのと同じでさ、それ、うんうん、あの認めたくないんですよ、人間って。ね、で、なんかみんなが特に幸せにしてると、俺だって同じように幸せなんだっていうふうに思いたいじゃん、うん、やっぱり、ね。だからね、まあ、日本人、特にその気が強いと思う、うん。なんでかっていうと、キリスト教だったら自己決定ってことを考えるけど、うん、日本人ってやっぱ自己決定弱いよね。うん、だから自助努力の範囲で頑張りすぎちゃうよね、逆に言えば。うん、いや、だから、あ、大丈夫。ありがとうございます。本当になんか不幸な方がまだ納得できるっていうこの感覚って、明らかに病的ですよね。これはもう間違いなく。そうそう。でも知識としてはそれはわかるんだけど、うん、望んでる自分がいるんですよ。もう。なあ。長かったからじゃない、やっぱり。長かったからね、本当に。うん、そう。
あの愛し合った期間は、あの信頼してた10年、20年、30年は無駄でしたとか言われてもさ。そう。え、だってそうじゃんって。あんた、別れてからの方が人生ハッピーやんっつって。言われて、はっと気づくわけですよ。いや、そうかもしれんと。だったら不幸なとこマシだっていうふうに、この、とかもう、ぐわーって感じ。まあね、うん、あの素晴らしい愛をもう一度って歌と、あの、オフコースの眠れぬ夜と両方聴いてるダブルバインドになってるみたいな感じ。いや、もうそんな感じ、そんな感じ、本当に。そうそうそう。まあ今、過渡期なんだね、きっとね。だと思う。もうちょっと経つと今の暮らしが普通になってくるんだろうと思うんだけど、うんうん、まだちょっとその前の歴が長いから、うん、あのちょっとこう戸惑いはあるよね、うん、戸惑いしかないです今。そうそう、幸せになっていいんですかこんなんでっていう。いや本当に、うん、そんな昔に比べると全然なんていうか力も抜いてるしみたいな話なのに、うん、みたいなね。いやだって昔借金が1億4000万あったとかね、うん、うん、なんか例えば新卒時代だったらなぜか新卒で入った会社の社長の連帯保証人を代わりにやっているとか、うん、なかなかできない会見ですな。電気代が止まっているとか、うん、だからそういう時に比べれば、うん、今もう無借金経営ですしね、うん、売り上げにも困ってなくて、うん、すごい座りが悪い。でも実際ね、心理学でありますよ。座りの悪い巣っていう、うんね。今までずっと不幸を幸せだっていうふうに自分に言いくるめた人にとっては、座りの悪い巣になっちゃうんで、うん、本物の幸せが、うん。うん。だからね、ちょっと似たような例で言うとね、ホームレス生活が長くて、うん、で、ホームレスの仲間がいると。で、冬になると誰かが死んだりしてるわけですよ、うん、仲間のうちが。うんうん、でその時に福祉の人がやってきて、うん、おじいちゃんもそのお年だったら、なんていうかな、もう投資してしまうかもしれないからね、うん、路上で寝ちゃうと。うん、だから、生活保護取りませんかっていうふうにね、うん、お声がかかった時に、取りたい気持ちも山々なのよ。うん、だけど、自分だけもし、一人暮らしの暖かいエアコンのついたアパートに入ってしまったら、うん、同じような仲間たちがもう、なんていうかな、から、お前福祉取ったんやな、っていうふうに言われるわけよ。うん、なるほどね、うん。そうそうそう。だから別にお前がそう思うんだったら、福祉と生活保護でも何でも取ったらええと思うよって言ってくれるんだよ。うん。うん、だけど、その周りの人たちはいつか、今年かもしれない、うん、来年かもしれないけど、やっぱり投資したりしてるわけだよ。うん。その時に、生活保護にいい話があっても、断って、仲間と一緒にやはり路上生活っていうホームレスもいるわけよ。なるほど。うん。なんでかっていうと、もうそっちの方、歴の方が長いから、履歴が。うん、そうすると彼らとの絆の方が一人で幸せになるよりも、なんていうのかな、リアルなんだよ。うん、しっくりきちゃうんだよ、うん。でもそれってさ、もちろん客観的に見ればさ、結局全員なんか投資しちゃうじゃん、その結果って話だけど。ね、うん、これよくさ、たまにつくコメントでね、うん、もうフィジーとか脱出したいっすよね、とかね。うん、いや、また、北京と喧嘩してなかったら台湾とかもいいよな、とか、ニュージーランドもいいよね、とかって言ってたら、うん、そんなのは一人だけ良くなりたいっていう考え方だっていうふうに書く人がいるんです。たまにね。たまにつか、たまにいるんですよ。うん、あ、うわー、この人怖いな、と。ね、うん。みんなで、爆死した方がいいんだと。ね。うんうん、あ、思ってんだっていう。すげえなっていうふうに。そうです。ね。だから、雲の板で、神田だけが見えてきた糸に初めて乗ったのに、うん、後ろからこう、どんどんこれやがってみたいなやつらが全部が落ちちゃったじゃねえかみたいな。そうそうそう。でも全部落っこっちゃった方が、うん、多分みんな安心するんですよ。うん、ふーって。神田だけが救われちゃったらあれダメなんですよ。そうそうそう。そう、みんなが不幸だと、まあ、しょうがねえかってお互いになれると。うん、誰か特権階級的に一人にやると、お前待てよ、みたいな話だよね。ダメなんすか、うん、みたいな。うん、だから日本って勇気を出した人とかが、バッシングされるんだよ。うん。うん。いや、一人でね、やろうとするのは、まあ、先達がいないから、うん、むしろいろんなこと調べなきゃいけない、いろんなこと学ばなきゃいけないわけだけど、うん、そういうのを、まあ、なんていうかな、幸せになってしまうと、へん、自分だけ幸せになりやがってみたいにさ、うん、何言ってんの？それが今ね、私の心の中で起きてるんです。うん。
神田高こうやって頑張って登ってる最中に、あの、清水優子が、こう、うわーって今群がってる最中なんですよ。そう。いやー、そうこれ、ほんと怖いなって思いますね。だって今、いろんな著者の皆さんに囲まれて、うん、好きな話をして、YouTube で配信をして、うんうん、で、皆さんが、うん、見てくださっているわけじゃないですか、うんうん、それに関してはものすごい感謝の念しかない、うん、でそして本業の方がうまくいっている、うん、けど、うん、なんか嫌なんですよ本当に、うん、もうあの前の不幸だった時の方がいい、うん、落ち着けるのね、うんうん、っていうか前の不幸だった時の方が、うんうん、長かったからあれが無意味だと思いたくない、うん、まあそれはあるよね、うん、多分ね無意味なものではないんだよきっと。まあね、うん、多分その履歴があったからこそ今があるんだもんだって、うん、まあ確かに、うん、だからね中途半端ななんつうのかな、例えば偏差値60、70で揺れてる人ってすごく、うん、居場所がない感じも実はあってさ、うん、自分が偏差値30とかだったらまあなんていうの、俺勉強できねえしみたいに普通に言えるわけだけど、うんうん、偏差値50ぐらいだとまあ普通なんであんまり悩まない、うんうんうん、だけど60、70っていう、こう80の世界があるわけだよ、うん、東大とか、まあ、もちろん、うんうん、でも60、70のこのレベルで言うと何していいか分かんないになっちゃうんだよ、うん、実はなるほどなるほど、うん、だからそうする場合世間体をとりあえず取り繕っとくかって意味で、うん、じゃあそこそこの名のある 大企業に入っとこうみたいなモチベーションになっちゃうわけだよ、うん、でだからそこからはみ出すことはむしろ危険なわけじゃない、うん、まあ、だって偏差値60超えて70近いんだからさ、うん、まあ、なんかいい大学入れよとか、うん、なんか企業入れよとか、うん、もしくはもっとなんかできるんだろうとか言われたりとかさ、うんうんうん、困ったなみたいな、そのたかが偏差値の話なのに、うん、に突き抜けないと評価してくれないよな、うん、60から70ぐらいってっていう子たちがいるわけですよ、うんうん、でそうするとさ、みんなのいい子をやろうとするわけ。なるほど、ね、つまり悪いことは言ってはいけません、うんね、人をディスってはいけません、ね、不満とか不平とかを漏らしてはいけませんとかさ、うん、でみんなにとっていつもニコニコ元気な子みたいなことをやろうとするんだけど、やっぱりそれは仮面なんだよね。ポロって落ちると、ああ疲れましたって、疲れてる疲れてる俺とかってさ、だからちょっと頭いいやつ、偏差値的にちょっと頭いいやつほど生きづらいだろうなと思って、うん、そうなんですよ。だから何も考えない方が楽だよ、ある意味では。もうね、そんなことできんな俺には。うん、なんかね、何なんだろう、この不思議な感じ。今までつぎ込んできたものを、うん、今がいいんですよ、うん、でも昔は今がいいと認めてしまうということは、昔がダメだったと、うん、いじめられてたんだと、うん、この認める感覚すっごい嫌な、うん、いや、そこでいろいろ言ってもいいんだよ。なあ、まあまあ、いろいろあったんだよってね。うん、よかったじゃないかとかっていうふうに、うんうん。なんかね、そういうごまかしの納得だと前に進めない気がする、ここ。その通りですね。うん、その通りですよ、うん。何なんだろう。いや、だからこれはしばらく続くんですよ、うん、どっちにしたって。なんていうの、今すぐ何か変わるわけじゃなくて。うん。うんうん、で、結局さ、なんだろう、例えば自分の 100% 思いとか気持ちとか考えとか受け入れられてないなっていうのをうすうす感じながらさ、うん、なんか受け入れられてるかのように振る舞うってことはできたし、やってきたんだけど、うん、そこは結局天井があったんだって話なんだよ、うん、この天井がまだちょっと見えきらんって、まだ雲ぐらいだろうと思ってたら、もうこれ以上上に行けませんと、その状態だと、うんうんうん、つまり自分を認めない限りは絶対この上には行けないんだ、うんうん、でもにゅるってこと、にゅるって今さ出た感じで、あれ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 みたいな感じなわけよ。
雲の上出たらこれ天井っすか、これ上ないっすかみたいな話になってそうだからそこがなんか実際まあ売上ベースとか数字で見ちゃうとさ、あれ本当は認めなきゃいけないんだよなそろそろとか思いながら気持ちがついててないっていうね、うん、売上とかさその、うん、なんだろう、あの利益だと分かりにくい人がいるかもしれないから、うん、別の例えを言っておくと、うんうん、今まで皆さんが30年間40年間我慢してね、あの、うん、健康のためにこのご飯がいいんだっつって食い続けてたとしましょう、うん、ね、それ何でもいいよ。なんか肉、タンパク質だけ取るでもいいし、野菜しか取らないでも何でもいいんだけど、自分が信じた食事、うん、あるとするじゃないですか。うんうん、で、それで、ぐわーって不健康になっちゃって、で、バターンって倒れて、その後、うん、食事が、その健康法ができないと。うん。もう決まっちゃったの。で、それで、健康法がね、あれに戻りたい、あれに戻りたいって悩んでるのに、2年経っちゃった。うん。でそしたら、前より健康になっちゃった、うん、じゃあ、あの、一生懸命やってた食事は、健康法は何だったんだというふうに認めるのってすごく辛くないですかっていう話なんですよ、これは。うん、いやー、俺は辛いな。認めたくないな。いやー、これもね、もしかしたら時間が解決するって言っても人それぞれなんでね。そうなんですよね。が5年続く人もいれば10年続く人もいるでしょうよ。うん。わかんないもんなんですよ、こういうのって、うん。あの、だってそれまで長い時はさ、その、幸せだって思いたかったんだもん。うん。うん。で、今もその、思いたい気持ちは変わらないじゃん。うん。うん、あれはあれで幸せだったんだと思いたいけれど、あれ、本当は違うんだよな、みたいな、この、なんとも言えないさ。いや、本当に。うん。これがさ、30年ぐらい経って70代とかになると、吹っ切れてるかもしれないけど、うん、そんな見えた世界じゃないじゃん、全然。まあ、そうですね。年取る前に、東京で、うん、明日、首都直下型とか起きて、ドーンとかやられてさ、ちょっと考えてる場合じゃねえや、みたいな話になるわけで、生きてもいるのに精一杯みたいな話になっちゃったりするかもしれないので。人間万事最後は馬ですよ、本当に。何が起こるか分かりませんよ。うん。いや、だからね、なんか、その、やっぱ納得して進んでいきたい。うん、これね、一番ごまかす方法は簡単です。ね、うん。あなたをいじめてきた人、あなたの不幸、みんなあなたの人生にとって、プラスなんです。なんだったら前世から決まってたんです、みたいな。スピリチュアルかよ、みたいな。でも、それすごくさ、うん、納得しやすいじゃないですか。私を捨てたお父さんも、私をいじめた人も、うん、あなたが無意味だと思ってることも、全部、あなたにとっては意味があったんです。パーみたいな、なんかこう、前世からあなたは選んでいたのです。パーみたいな感じ、うん、なんかそれ、すごい思考停止していい感じなんですけど、多分、同じ失敗を繰り返すと思います。うん、まあ、あと悪い宗教に引っかかるね。500万の壺とか買っちゃったりする。買っちゃったりするよ、うん。これでもうあなたは一生幸せですみたいな話で。うん、いや、だから。500万の壺とかね、本当に買う人いるからね。うん、いや、いるよ、本当に。うん、もうだから、今、うん、幸せだよね。うん。よかったよね。うん。前は大変だったよね。っていうことを受け入れればいいだけだと思うんですよね。うん、できない。なんかしっくりこない。でもまあ人生はだからさ、アップダウンなんだなと思っときゃ楽だよね。うん、儲かるときもいいときも、あの、悪いときもあるよ、本当は。うん、でも悪いときに悪いって思わない方が怖いんだよ、本当は。うん、本当はそっちが怖いことなんだよ。なるほどね。うん。いくら福島が好きでもさ、いくら双葉町が好きでもさ、うん、ね、やっぱりそれは被爆するでしょ。まあ、話なわけじゃん、ね、うんうん。残念ながらそれは。残念ながら。うんうん、いやいや、俺はさ、福島の自然が大好きだとかって言ってもさ、うん、まあ、そりゃ厳しいべっていうのは。厳しいべって。猫、うん、たちと一緒に生きるだって言っても厳しいべ。うん、いや、だからなんかこう、なんかただね、私がこのうつで、うん、なんかこの経験、うんうん、まあ、あとするときによくあるのが、もっとお前よりもしんどい人がいるんだから、うん、何贅沢な人言ってんだっていうパターン。あるね、うん、あるね。あるね。
もうクソみたいな そんなこと言ったら原始時代に生きてる人よりもみんな幸せじゃんっていうふうに納得しなきゃダメなのっていう。本当だよ、マンモス像に踏み殺されないで済んだんだろうみたいな。ねえ、あの、うん、この寒い冬の中、うん、あのとりあえず屋根がついてるじゃないかみたいな。暖房までついてるんじゃないかみたいなね。うん。だから、あのちなみに人類のさ、あの幸せっていう概念自体はさ、うん、多分近代的自我が生まれて以降だよね、うん、おそらく。だから20世紀か、まあそれ以前にあったのか、幸せとか不幸とか、うん、多分概念的にないのかもしれないんだよね。まあ、ね、だから僕らはね、賢くなりすぎたんだよ、うん、実は人類って、うん、だからね、あると思うな。そうだから小さなことでもね、うん、あ、自分は不幸だなと思ったりとか、うんうん、あるいは同時にささやかなことが幸せだとかっていうさ、うん、認知の仕方をしてしまってるんだけど、うん、僕はただ人間なんて動物とか植物と変わらないと思ってて、うん、彼らがほらよくさ、人間勝手にね、例えばあの動物には魂があって植物にはないとか勝手に決めたりするじゃん。ああ、あるあるある、よく、うんうん、俺は全てのものに魂はあると思うよと、うん、石で心ですらあると思うから、うん、いや日本人っぽいって思うかもしれないけど、うんうん、万物に霊障はあるだろうと思うからさ、うん、ただしさ、人間ってそこで賢くなったのはなんでって言ったら、科学的な知識を得てさ、うん、ね、納得できる、人が納得できるものをさ、ちゃんと数式化するとかさ、うん、まあ、そういうことやってきたわけですよ。で、そうするとそれはあくまでもさ、幸せかどうかではないんだよ、そもそも本当は。うん。うん、単純にあの宇宙の摂理を知ろうとするのが科学だったりするから、うん、あの、すごい発見したなと思ったら、うん、片方ではその同じ技術が原爆に使われたりとか、うん、ね、他のものに使われたりとかして軍事利用されちゃった、うん、それは不幸だなと。でもその核融合の仕組みとかをの真実を発見した時ってめっちゃ喜びなんだと思うのよ。うん、なるほどなるほど、うん、でもそれは国にとっては 原爆って形で長崎さ、広島に落とされてしまったわけだよね、うんうん。だからね、僕らは本当にね、信じてるものが、仮にそれが何の野心もなく真面目な、誠意に基づく考え方だったとしてもだよ。それを悪いことに転用することは可能なんだよ、常にね。だから、良いとか悪いって概念が、だからできたり、幸せとか不幸せって概念ができたのは、おそらく個人っていう自我ができて以降の話だな、なんか思うのはそれなのよ。だから僕らは賢くなりすぎたんだよ、21世紀まで生きてしまって、うん、この人類は。まあ、あとね、うん、あの、じゃあ戦時中にさ、ね、うん、私の幸せとはっていうふうに考えるまでもなく爆弾から逃げ回ったと思うんですよ。そう、その通り。ね、高度経済成長期は私の幸せとは考えるより以前に働いた給料増えるみたいな感じで。そう、結婚もできる、子供もいっぱいみたいな話でさ。なんかもう、うん、なんかある程度豊かになって暇になったのかなっていう気はしますね。その通りです。人類全体をね。人類全体です。特に先進国、特に日本。そうそう、うん、まあ、まあ、今ちょうどほら、後進国と言われてたアジア諸国とかブラジルとかも含めて、ものすごく勃興してるから、日本の方がむしろ凋落傾向であるわけじゃん。うん、だから僕らね、誇りある日本人なんて愛国者は言うけれど、うん、そんなやつはもちろん幻想なんだけどね、うんうん。もし誇りあるんだったら、もうちょっと違った国になってるよって思うよ。うん、で、だからね、年の瀬も迫ってきて、こういう話をさ、するとさ、なんかあの、うつ病の人って大変そうねみたいに勝手に思われるかもしれないけれど、うんうんうん、そういうことが言いたいんじゃないっていう話だよっていうね。うん、まあなんだろうね、私がすごく思うことっていうのは、うん、あの、幸せになりたくないっていう感覚とか、うんうん、ダメだったあの頃の方がいいと思いたいとかっていうのって、うん、本来認めたくないことじゃないですか。その通りです、うん、でもやっぱりそれを認めたくないんだとね、うん、認めたくないからいろんなごまかしがありますよね、うん、ね、あれ、うん、あれにも意味があったんだよ、だから何も気にしなくていいさーっていう路線とか、前世から君が選んだんだよっていう路線とか、なんかね、それは嫌なんですよ、私、ずっと。全く嫌だね、俺も。うん。多分それは、そういうごまかしでは生きていけない人生だったからだと思うんですよね。うん、そうね、ごまかせない人生だったからね。うん、だって、リアルに子供の頃捨てられて、ほっとかれたら死んじゃったかもしれないから、うん、それは多分受け入れたくないんだと思うんですよね。うん、
で、そうするとこう、じゃあ何なんだろうとこうずっと見なきゃダメなわけですよ、うん。これはこれでなんかこう、しんどい人生やなっていう自分で思いますよ。なんかちょっともうちょっとなーなーでもいいんじゃないのって。そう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 。うん、そうなんだよ。うん、大丈夫大丈夫、そんなに見てないからみんなみたいなふうに思ってもいいような気もする。日本人真面目すぎるからさ、うん、やっぱり別に清水さんに限らず日本人全体が真面目すぎるのよ。やっぱりこうなんか自分にも向き合う、社会にも向き合うってやってると疲れちゃうんで、まあ、本当は手抜いた方がいいわけで、どっちに対しても、うん、多少だから法律の外を、うん、生きるようなことがあってもいいわけ、うん、で、あるいは自分っていうものがやっぱ嫌いな人ってやっぱいるからね、うんうん、だから自分のことを嫌いになるっていうと本当にうつ病になっちゃうわけさ、うん、自己嫌悪っていうのがまさにうつ病のトリガーだからさ、だから自分が好きか嫌いかなんてどうでもいいって思えたら楽だよね、うんうん、どう思われてるかなんてさ、人にどう思われてるかとか、あとね、自分で自分の人生をやっぱり設計しようと思った時に自分の中にものすごくハイヤーな目的があると、まだあそこに俺はたどり着いてないっていう思いで延々こう頑張れるけど、たどり着く必要あるのかなとかね。っていうか、今ちょっとすごいニュース入ってきました。何習近平脳動脈瘤で入院。入院か。じゃあもう失格だね。うん。あらー、この時期に来て中国失速？ね、その A は何だ。いや、習近平、いやどこ、今この時期に中国で動乱されたら困りません？すごいよ。大変なことになるよ。人民解放軍までやってきてクーデターだ。いや、まあ、なんか私のうちとかどうでもよくなりました。だからそんなもんなんだって。そんなもんやな。そう。人間個人の悩みなんてそんなもんなんだって。結局地震が起きたとかね、中国がいつの間にか突然倒れそうとかね。うん。ね、香港の若者たち決起せよって言って、上海とか北京のお偉いさん方をみんな拉致ったりしてさ、うん、やんないのかな。そこまで元気じゃないのかな、香港の人たちは。なんだろう。いや、でも結構、これ、本当にか？いや、報道で出てるってことは本当だよね。うん、なんか、中国語の時事番組、ルードゥー社によると、うん、中国共産党習近平総書記が脳動脈瘤のため、治療のため入院。このニュースは確認された。うん、報道によると、習近平氏は入院前に国家緊急危機管理室を設置し、いろんな人を構成されている。うんうん、どうなるんやろ。どうなるんやろ。おー、もうなんか、あ、なんか、そうそう、こんなもんっすよ。もう世界が動乱になったらね、生きづらいとか、うん、俺はなぜ幸せにとかね、どうして不幸とかもこんなん考えてて今ねいいから、もう。そう、だからね、そうそう、考えるっていうのは時間がある余裕のある時にじっくり考えればいいんで、今ね、いろいろとね、余裕がない要素が増えてしまってるわけさ、うん、コロナだけじゃないって言ってるのは、僕が何度も言ってる、そういうこと、温暖化だったり、地震だったり、他にも大きなこといっぱいあるんだよ、うん、なんかそういうことにさ、うんうん、時間をちゃんと使いながら、うん、なんて言ったらいいの、時間を使いつつ、でも、自分の幸せって何かなっていうふうに、なんか結構そこにとらわれちゃうじゃないですか。あ、そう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 。なんか、俺の幸せは何だったんだろうとか、なんか、私はどうやったら生きていけるのかしらとか、不幸だわとかに囚われてるとさ、うん、もう今日のニュースみたいに、そんな配信してる間に、習近平が入院したりするんですよ。まあ人間だからね。おじいちゃんになればいつかは倒れるよね。うん。そしたらさ、うん、どうすんのと。どうしようもねえじゃんっていう。本当だよ。いや、これでさ、習近平入院だってって、どうなっちゃうと思うって、うん、そんなことどうでもいいの、私、自分が不幸なの、どうしたら幸せになるかじゃ、いや、とりあえず、ちょっと、対策考えた方がいいんじゃないですか、みたいな。いや、ほんとほんと。自分の中の、まあ、知見だったり、経験だったり、なんて言うんだろうな。リソースっていうのがさ、うん、
実はそんなに多くないと思った方がいいよ、うん、あの人類個人のリソースっていうのは、うん、やっぱりそうではなくて、多くの人はあの自分だけじゃない多くのコミュニティの中に、うん、あの救いを求めていくっていうのが本当は僕はいいと思っていて、うん、でないと自分のことは自分でやりたいって思いが強すぎると、うん、自分を破滅に導きかねないわけよ、うん、結果、うんうん、まあね、だからなんて言うんだろうな、だから個人で一人で悩みを抱えてるってこと自体が、うん、もうちょっとこう悶々を続けさせてしまうので、うんうん、まあ、言っちゃえみたいな、言っちゃえ言うこうみたいな感じだけど、うん、まあそんなこともあって、私のこのうつゲロ吐き動画は結構ですね、うん、人気が一定層あのコアなファンには届くので、あの、うん、コンさんのね、あのお時間を取って大変申し訳ないんですけども、あの皆さんにねちゃんと話をするっていうことが大事だなというふうに思いました。だけどまあね、今首都直下型地震が起きてですよね、私の幸せって何かなとかって考えないと思うんですよね。あるいは目の前にライオンがいてさ、私の人生ってとかって考えないと思うから、そう、志村後ろって言いたくなるよ。ライオン、ライオン、ライオン、ライオンいるよみたいな。そう。だから僕ら人類は明日のことさえわからないわけだよ、うん、実は。明日突然さ、ね、地震が来るかもしれんし、うん、ね、あの、コロナの変異種がどんどん出てるそうだから、うん、あの、今までは空気感染してなかったけど、うん、もう新型コロナパート2みたいなやつはさ、うん、俺空気感染させてやるぜっていうコロナだったらどうしようみたいなね、うん、いや本当だよ、変異するってことはそういうことだから、うん、あの、まあ、もちろん必ずしも 1.7 倍の感染力が高まったって言われてるけど、うん、必ずしもそのウイルスが自分にかかるわけではないので、うんうん、ただ世の中ね、そのウイルスですら短期間に 変異するんだけど、うん、あの時代とか社会状況もものすごく刻一刻と変わってるんだよね、うんうん、長いスパンで考えれば分かりやすいけど、長いスパンまで生きてるかどうか分かんないから、人間って目の前のコロナだったらコロナの難局ばかりに目を奪われがち、うんうんうん、だけど よく考えてみればコロナよりももう自分を危機にさらすものって他にもいっぱいあるよねと、うんうん、例えば人によってはさ、もうお母さん、 お母さんというか奥さんがあまりにも強くてさ、うん、ちょっと家の中にいるとちっちゃくなってるっていう旦那さんとかもいたりするわけですよ、うんうん、旦那さんにとってはでも奥さん優しいし、あのたまに怒ると怖いけど、まあ、子供もいるから幸せな家庭になんとかなろうって思うわけじゃない、うんうん、でなんとかささやかな幸せを見つけようとか思うんだけれども、気がついたら人直下型でドーンみたいなさ、うん、でもそれは想定内にしとかなきゃいけないことだよ。地震も温暖化もそうだし、うん、うん、あの、何でもそうだけど、コロナ、コロナっていうふうに周りと同じようにコロナに、を必要以上に不安があっちゃうと、まずいし、うん、コロナそのものよりも、コロナによる、あの、緊縮財政を取ったがゆえに人件費カットでリストラしますっていうふうに大企業が言い始めてんだから、経済危機の方が大きいよね。うん、うん、で。しかも政府は無策なんだよ、と。うん、こんな絶望のね、ものを分かち合う以外ないじゃないですか、僕からすれば。あの、俺だけ幸せになるって言ったら、そんな無理だから、うん、あの、実際は。まあ、まあ、やろうと思っても、もちろんお金が回るとか、そういう分かりやすいメリットあるかもしれないけど、あの、一人でやることの境地って結構大変なんだよ。結局、自分がもし成績的、あの、売上成績が良くてもですよ。うん、良いからといって、うつ病が治るわけじゃないじゃん。うん、全く。そうだよね。稼げれば、稼いだほど、薬が手に入るかもしれないけど、まあ、治るわけではないんだよ、って話でさ。うん、そうだ、これは、ね。ああ、まあ、そんなわけでね、いろいろ、今年、2020年もしんどかったけど、2021年も、なんか、こんな風に、うん。うだうだしつつ、うん。でもなんか、わかんないけど、みんなのために役に立ってるらしいんで、いや、めっちゃ立ってるよ、栃木万札は。あの、生きていきたいなというふうに思っていますので、今後ともどうかよろしくお願いします。お願いします。で、あと今日ね、コンさんに話を聞いてもらって本当にありがたいというふうに思いましたので、よければ、ぜひ、コンさんの副業動画を買ってですね、コンさんのお年玉にしてほしいなというふうに思います。まあ、そんなわけで、はい、今日も読書。いや、習近平びっくりしたの本当かどうかわかんないから、ちょっとちゃんと調べてみます。それでは。